だった。聞こえませんか。我々は常に三好長慶めが軍勢に包囲されております。攻めよ攻めよ、相手が将軍家でも遠慮はいらぬ。わしは逃げぬ逃げぬぞ。わしには将軍家に代々伝わりし、この大藩には長光がついておる。足利将軍の意向をとくと見せてやら。ゆらゆら漂う波と、わしも強くなってみせる。天下一の武人に。うち、キク様の笑った顔が好き。おお、いずれのステーカーは知らぬが、よほどの身分らしい。足目なる何やだ。ここで王者が百年目じゃ。それがしの太刀が霞殿の首をかき切れば、それがしの腹を差し貫かれていたであろう。そんなことよりもおいらと遊んでいかないか。面白いとこへ案内してやるからさ。菊道丸様、かかっておいでなされ。私は各家と申し、幸福寺にて仏門にお伝えするもの。まもなく船戦が始まりますゆえ、全てこの長吉に従っていただくが、それでよろしいですな。たとえそれが将軍家に弓引く結果になろうとも。おっやっおりゃわしのそばを離れるな。おっ、DVD をご覧の皆さん、こんにちは。染谷俊幸です。伊深達彦です。ちょっと初っ端からいざこざがありましたが、今回は足利家の軌跡をたどる一泊二日の旅にやってきました。そうですね、本編はもちろんのことですね。もちろんですよ。勉強会として僕たちが訪れた京都、滋賀県の旅の様子なども入ってますね、これね。はい、入っております。はい、あとあと舞台裏のメイキングであったりとか。メイキングも入ってます。さらにさらに、はい、千秋楽のあのカーテンコールまで入ってます。うわ、恥ずかしいね。え、染ちゃんのあの姿がね、いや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 、でもね、すごい感動的な、はい、あの千秋楽だったもんね。フィナーレでしたね。本当にありがとうございます。はい、ただいま絶賛予約受付中です。はい、購入された方に抽選で京都土産の手ぬぐいをプレゼントします。僕たちが選んだやつですね。はい、皆さんお楽しみに。